ますので、はい、ペロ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 、それいや、わかんない、わかんない、今もし実験する、実験もするな実験しました、なんで実験すんだよ、もう録画で聞いてる人しかわからないかもしれないが、赤ペンラジオ第104かやっていきたいと思います。イエーイ、やっていきたいと思います。この赤ペン、あ、待って、コメントでペロペロって書かれてる、あ、これはペロペロ入ってる、ね、ペロペロ入った、やっぱりペロペロ、どこまで、どっから入るんだろうね、分かんない、今実験したんだよね、ちょっとまだね、パート104もやって、もうこの仕様があんま分かってない、未だつかめず、未だラジオの開始がつかめず、未だつかめず3年目に突入しております。本当にすごいね、ペロペロだ、ペロペロは言ったけど、あのボタン押す前に始めたんですよ、ペロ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 スタートしますってやったの、なん入るんだね、入るんだ、なんか接続しちゃってるんだろうな、ちゃんと気をつけて、ペンちゃんもライブ配信何も言わない、自身で、ね、自身でライブ配信、あ、自分でね、自分でライブするときペロペロってじゃあ言わない、ペロペロは気をつけた方がいいです、わかりました、はい、じゃあやっていきたいと思います、はい、はい、104回ということで、特に打ち合わせはしてませんけども、なんか今週面白いことありましたか。今週ですか、はい、今週面白いこと、もう今週は何も、今週はじゃねえだろ、ただ今週もだろ、いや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 今日でも今週は、はい、でもめちゃくちゃ忙しかったかなっていう、あ、そうなの、個人的にちょっとでも声疲れてるもんね、今日もね、あの、うん、寝てないんでね、なんで寝ないの、いやいや今日の動画頑張って作ったんだよ、あ、そういうことね、俺も寝てないけどね、あ、寝てない、どっちとも徹夜、俺も寝てない、乃木坂ちゃんが46時間テレビってやっちゃったから、もうそれは見なきゃ、なんなんだよそれ、何そういう夜更かし、そうだよ、そういう夜更かしだよ、夜更かしに上も下もねえよ、寝ないんだから一緒さ、いやもう動画めっちゃ頑張って作ってたわみたいな、さすがペインツさん、いやいや、僕はめっちゃ頑張って応援してた、画面の前で頑張れって、それは重要ですね、推しを、推しを応援することはすごい、それは素晴らしい、でもあれですよ、トモさん、はい、その話いい、大丈夫、でもワラクラ2のオープニングめちゃくちゃ良かったじゃないですか、はい、ペイントプロも納得、すごい良かった、いやいやすごかった、いや先生にそう言っていただけたら私は本当に、いやトモさんすごいなんか力入ってんなと思って、そう8時間かかったぜあれ慣れないことするもんじゃねえなと思ったよ、リアル、リアル、リアルだな、慣れないことはしちゃいけない、リアルですね、いやいやでもすごい、いやトモさんよくすごいこんなも頑張ったなっていう、いや先生にそう褒められると思わなかった、感心しました、でもあのなんか 棒がこうやって上からこう落ちてくる感じのやつ、うん、あの赤髪クラフトの人たちでやってるやつ使い回してんなって、オープニング使い回してないよ、あれ使い回してんな、これこのやり方ちょっとなんか、あ、そのやり方ね、あ、やり方はそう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 それは使い回しです使い回し、そうそうそう、センスをください、何か同じ時期に作ったなこれはと思った、そうなんだよ、あれがさ面白かったからさ、ちょっと今度かっこいい系をや作ろうと思って、いやすごいかっこいい系を2つ作った、トモさん今年は違うなって思って、マジもうでもあれで俺の才能全部出したからもうないよ、なんでだよ、いやでも本当変わりましたね、やっぱり進化してんなって、いやありがたい、バージョンアップしてんなって、まさか先生にそう褒められるとは、素晴らしい、いやいやいや、ありがとうございます、もうこれでね、これを機にちゃんと、うん、あとはあの元のこと自分で調べてください、いやいやいや、そこはほらそこは違うじゃん、そこは違う、そこは違うじゃん、うん、いやでも割とある今回のやつは、はい、あのすごい面白いから、あ、本当ですね、自分実はちょっと予習しちゃってるっていう、もう出たよ、さすがペイントさん、あれ面白いっすね、作業しないでレベル上げる方法だけ教えてくれれば俺はあとは楽しく、いやそれそこだけ、ほんと作業しろやマジ本当に作業しないで、俺がほらカメラマンだからさ、うん、でみんな実況者が揃ってるから、まあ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 、みんなそれぞれの視点で撮影してもらうっていうことも可能だけどもさ、そんないっぱい素材あっても今度編集がめんどくさくなっちゃうからでも俺一視点でいいやっていう、
足してはマジほんときついっすから。辛そうだもんねペンちゃんが。やめた方がいいマジ本当に。であれば赤髪ちゃんの1視点でやるってなるとやっぱりあっちでこれが出た、まあ、こっちでそれが出たって言うとなんだなんだ俺に見せろって言ってそっち行って人騒ぎあって。あやっぱ映像的な面白さはね。で右へ左へ行ってるとみんながレベルがどんどん上がってって俺はただ歩いてるだけ。あでも今回走るレベルがあるからね。そうそうそう。もう走って誰よりも誰よりも走ればいいわ。うん、そこ上がってたらもうあ頑張ってんなって思う。そこが YTP だ。そこが YTP そうだ。YTP もうどんな取れ高取れ高のためにも走りまくるっていう。そういうことだ。それだわ。それ期待してる。それですよ。そうです。今週の話していい。ガミちゃんが、はい、どうぞ自転車買った。え何それ急な。え自転車をね買ってねちょっと運動しようと私も思いましてですね自転車を買いました。なんかそのなんかロードバイクっていうかちょっと前かがみになる感じのやつ。いやそんなのは俺乗りこなせないから普通の自転車だけど。あ T の字のこういうなんか横棒のこの、まあ、かっこよくとマザーバイサイクルですね。何それえそんな名前あるの。そうそうそう直訳するとママチャリなんですけど。ママチャリ、ま、マザーバイサイコーを買いましてちょっと運動しようと思った。マザーバイサイコーってめっちゃかっこいいじゃん。そうマザーバイサイコー買ったからほらちょっとコンビニ行く時でも車で今行ってたけど、はいはいはい、ほら自転車でね今自転車でそうとか。うわ、ま、ママチャリ乗ってトモさん想像するのすごいな。運動しようと思って。いやいいじゃん。いいでしょ。ママチャリ。ママチャリ。とうとうママチャリに手を出し始めましたか。じゃあ今度またこの自転車っていうのも奥が深くて、はい、ちょっとそういうの買うとさ、はいはい、なんかサイクリンググッズとかって検索かけちゃうんですよ。ああ調べたくなっちゃいますよね。そういう周りのアクセサリー的なものもね。うわこれいいなおしゃれだなつけど俺ママチャリだしなみたいな。つけらんねえなみたいな。かっこいいやつ買えばよかったじゃん。チーム走れんなんでママチャリにしたの。走れんいいあの電動アシストついてるみたいな。電動アシストついてたら運動にならない。運動になりませんよ。いやそれもついてないガチなやつなんだ。ガチのしっかりとしたもうしっかりとしたママチャリ。しっかりとしたママチャリ。そうあもうやばいな怖いなこれ自転車これでさまたハマりだしてめちゃくちゃなんかハマりだしてこれで次の度ちょっと自転車でちょっと回りませんかとか言ったら俺もう絶対もう行かないから。なるほどなるほど。じゃあ現地で発表すればいいわけだね。やばほんでちょっとほんでここで並んでじゃあここでちょっと撮りますかって言って遠くの後ろの方にこうママチャリが並んでるって水曜どうでしょう式のそうペンちゃん後ろ見てって言っておい嘘だろ嘘だろっていいでもねペンちゃんにそれやらしたらマジで喋んなくなるからペンちゃんはねあの車でモニタリングでいいよ。俺とトークさんが走ってるよ。そしたらやりてえだけなのそれ。やりてえよ原付きのためにやりたいからね。素人なりにぼやかないもんそんなんやったらさもう2人楽しんじゃうからね。いや確かにな、うん、楽しんじゃうだろうな。でもママチャリ乗れって言ったら乗りますよ。そしたら俺いくらでも漕ぎますよ。1キロくらいでしょ。まあ、交代制にしてもらわないとちょっときついかなっていう。1キロくらい走ったらねトモさんもうここ絵が変わらないからいいじゃんもうちょ荷台に乗せませんかやらせはダメだよ。ちゃんと走ろうよ。でも原付やりたいな。あ原付ね。原付やりたい。もうそういう企画までいったら大変そうだけどでもやってみたいですよね。やってみたいですよ。だってあなただって免許ないから自分は乗せられる側だっていうの分かってるもう車側だって分かってる発言で免許持っての3人しかいないんだ。いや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 原付きやるんだったら僕は取りに行きますよ。事前に行ってくれればね。絶対行かねえ。ちゃんと絶対行かねえマジで。いや行く行く。もうだってそんなかかんないでしょ原付きって。分かんないけど、まあ、勉強しなきゃダメだけど原付きだけならそのあれだけ筆記だけじゃないかな確か。そうでしょ。うんもういくらでも乗ってあげるよ。そんなの行かない。お尻が潰れるまで乗るから、うん、懐かしいね水曜どうでしょうね。やりたいな。でもああいうなんかギリ自分たちをギリギリに追い込む企画は、うん、もう嫌いじゃないって。あそうなんだ。分かんない、うん、いいねやりたいね。うんはい。じゃあやっていきましょう、はい、今週も。はい長く喋りすぎました、はい104回目の赤ペンラジオです。どうも皆さん赤ペン赤
裏返った。また始まった。何？また。またね。改めてのね。うん、改めて。はいはい、じゃあね、はい、今日はペイントさんからあの前に早口言葉のお便りが来ております。はい。赤ペンネームリンゴさんからいただきました。トモさんペンちゃんこん赤ペン。こん赤ペン。もう卒業シーズンですね。私も今年卒業で今週の木曜日が卒業式です。トモさんとペンちゃんは卒業式での思い出がありますか？あれば聞いてみたいです。でここから早口言葉です。だってなんとなくこの時期に結構合ってるなと思い選びました。桜咲く桜の山の中の桜花、桜咲く咲く桜あり咲く散る桜あり。うわ難しい。長っ長っ長っ。ちょっと春春春あまりの長さに驚きなんだけど。春はちょっと待って、なんじゃこりゃ。桜咲く桜の山の中の桜はあ、はあ、これ大変だね、はあ、桜花咲く咲く咲く桜あり散る桜あり。長いねこれ。長いね。画面がずれた。これ3回言っても口おかしくなる。待って、なあの真ん中のテロップを移動させたいけどできない。ちょっとしっかりしてよ。どうやってやるのこれ。未だにこれも今までやってきたでしょ。今までやってきたろ。いやちょっと待ってね、わかんないのか。3、2、1。無理。はい、これ動かしません。無理です。ちょっともうちょっとどうやんのこれ。何してんの自分。どうやんのこれ。もういいよ。1、何どこに置いてんの。もうじゃもうなんかもうもうずれちゃってるし。ちょっと中央に寄った。なんで画像ずらすの。ちょっと待って画像ずらす。え、おびっくりした。大丈夫。あ今これ、うん、ごめん映像が遅れて見えちゃったから。あそういうことね。まあ いや、散る桜、あ、まで入ってるから、りが最後ありますから。うん、りが入って、そう、りが入るよって。桜咲く桜の山の桜の、あ、難しいや。桜咲く桜の山の桜花さ、散る、あ、無理だわこれ。俺無理で。どうぞ。よし、え、僕からですか。はい、行きますよ。桜咲く桜の山の中の桜花咲く咲かかか。あ、惜しい。行きます。はい。桜の咲く…もう一回行きます。はいはいはい。あらあらあら、出た。桜咲く…トムさんどうぞ。今なんで今会ってたのに。なんで。いやいや、もうあの出なかった。桜咲くって言った瞬間にもう終わっちゃった俺の中で、はい、じゃあいきますよ。はい、桜花と読みます。これ一応さあの早口言葉で桜花と呼んでおりますのでどうぞよろしく皆さん。でいきます。待って今文字を見失った。ちょっと青くして、はい、じゃあ桜咲く桜の山の中の桜花咲く桜あり散る桜あり。パーフェクト。あれ3回じゃないのこれ。3回やんの。いきますよ。トモさん3回ですよね早口言葉は、はいはい、桜咲く桜の山の桜花咲く桜あり散る桜あり。あってんのか。これね分かった。サクサクになっちゃった。これね覚えないとね、右に目線行った後左に行った後何喋っていいか分かんなくなるわ。これ一気に1回は言えるかもしれないけど、これ3回難しいっすね。3回難しい。これコピペして全部ずらっと長くしよう。 VV よし、これで行ってみよう。なんで言えるの。桜咲く桜の山の桜花咲く桜あり散る桜あり。桜咲く桜の山の中の桜花咲く桜あり散る桜あり。桜咲く桜の山の中の桜花サルサクサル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 。おいモンキーモンキーモンキー出てきた。モンキー出てきた。猿が出てきたよ。いきなり桜、あれ桜、あれ桜の木の上、何なんだあれ。猿じゃねみたいな。サルサルサルいっぱいいたんだろうな桜の木の中に。桜の木の中に猿がいっぱいいたんだ。猿めっちゃいた。サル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 ってなった。サルサルサル。長いの難しい。めっちゃサルいるじゃん。難しいね。長いよこれ。長いの難しいね。これからもちょっと難しかった。動画配信頑張ってくださいだそうです。ありがとうございました。はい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 、ありがとうございます。はい、じゃあペイントさんから。あ、何なんだっけ。なんか、あ、卒業式の思い出は何かありますか。だってそうそう卒業式の思い出だ。こういう手紙がやっぱりこの時期は多いんですけども、これ毎年話してるかな。俺あの後輩を笑わせようと思ってクラス全員でメガネをかけて退場した。あーなんかそんな話聞いたな。入場はメガネかけてないんだけど退場の時だけ自分たちのクラスはみんなで一斉にメガネかけて出て行った。そんなことしなかったら僕はもうちょっとふざけた感じ。
ペンチさんは？僕はでも何なんか号泣した記憶しかない。ペンチさんらしいね。さすが人情味あふれる。中学校高校自分のクラスで多分一番女の子たちより泣いてた記憶がある。なんで？なんか思い出があるわけ。そう。高校生の時は一番泣いたかな。そうなんだ。卒業式の時は泣かなかったんですけど、その後教室に戻ってその先生の言葉みたいな、うんうんうん、担任の先生がいろいろとこう僕たちに向けてこう言ってくれた時にもう溢れて涙が。なるほどね。ありがたい言葉を聞いたわけ。そうそう、大号泣で。もう3年間同じクラスだったんで。そうなんだ。クラス替えも全然なかったから、そう、担任も変わんなくて、だから僕は泣いてた記憶しかないですね、本当に。へえ、なんかまあペンちゃんらしいっちゃらしいやな。父さんは泣かなかった？ふざけてた。友さん卒業式泣かないの？泣かなかった、ね、あんな感動する行事。うるっときたのは退場し終わった後に担任の先生が初めて受け持ったクラス、うん、先生になってだったんだよ。はいはいはい、新人の先生だったから。若い先生。そう、はい、若い先生で、まあ全然俺より年上なんだけど、その時点ですでに。だけどまあ初めての卒業式ってことで、退場の時は普通のだったけど、体育館の出た入り口でガーって泣いてた、その先生が。それを見てちょっとうるっときた。なるほどね。そっとみんなメガネしまったよね。何俺ハッと気づいて、何をやってるんだ俺たち、って違ったっていうことに気づいた。温度感を なるほどね。そうそうそう、な、温度感感じたね。 そ, それは ね, なるほど。面白 い, ないいですか、ペンチさんが精神テストじゃないや、はい、心理テストなんで。心理テストなんで、はい、なんで僕の方からいきたいと思います。はい、はい。赤ペンネーム、ともさんを祭る会副会長しがみさんからいただきました。あー、なんか聞いたことあるな。すごいね。ガチコさん、順院さん、コアカペン。順院、ガチコさんは俺だけど、順院さんはペンちゃんではない。順院さんは別ですよね。違うね。俺いないよね、もう。違うね。うん、このペン。4月から高校3年生になるものです。僕は高校で自分にとって未知だったダンス部に入りました。最初は訳が分からなくなっていましたが、学祭なので発表するたびにステージに立つ気持ちよさが分かり入ってよかったなと思います。お二人は学生時代これを経験しておいてよかったなどというものはありますか？お答えいただけると光栄です。体調に気をつけて頑張ってください。長文失礼します。だって学生時代、うん、やってよかったこと、経験ない。やってよかったこと俺あるかな。俺これ選んだけどなんかあるかなと思いつつ選んだ。学生時代やってよかったこと、なんか、高校生の時は俺テニス部だったな。でもテニスやっててよかったな、面白かったな。まあでも、あんまなんだろう、泣いたぐらいだから思い出あるんじゃないの。いや楽しかったことはありますけど、うん、やってよかったってなったら、僕高校生の時何してたかって言ったら実況動画作ってたから。学校関係ない。俺のそう、学校関係ない。多分俺の青春、多分実況動画だから。まあいいでしょう、いろんな形の青春がありますよ。そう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 、うん、学校にとらわれずね、広い視野を持ってたというふうに捉えましょう。ポジティブ、あれすごいポジティブじゃん。捉えましょうよ。やば、捉えよう。そうですね、そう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 、広い視野を持ってた、世界にね目を向けてたわけです。あれ違う、いや合ってる合ってる合ってる、そう、それでいいと思うよ。うん、で今実際に登録者80万だよね、今ペンジ90万だっけ。82万ですよ。数十万っていうすごい規模で、ね、さらに最近は投稿も頑張ってらっしゃると。ありがとうございます。素晴らしいよ。うん、そう、ありがとうございます。なんだか、学生時代、学生時代ダンス部ってすごいね。最近あった、ペンちゃんダンス部って。僕ですか？珍しくない、ダンス部って。なんか中学校の子身体操部みたいな、そういうのあったけど。あ、そういうのはあるけど、ダンス部はなかったかな。ダンス部ってさ、なんていうの、チアリーディングとかそういうのでもなくて、なんかニコニコ動画とかの歌い手さんがやられてるような、そういうダンスって意味だよね、はい、きっと。違うのかな、社交ダンスとかかな、まあ、そしたら社交ダンス部か。いろいろとまとめてやってるんじゃないですか、わかんないですけど。
なんかボカロに乗せて歌ったりとかなのかな。はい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 、はい、よく踊ってみたとかみたいな感じのことですね。そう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 、あ踊ってみそう、踊ってみた。どういう、そうどういうものやってるんだろうな。あないよねなかなか、うん、モテそうダンス部って。確かにね、うん、モテそうだ。多分同じそのダンス部があったら多分関わりがないと思う、ダンス部の人とは。まあキラキラ組だねきっと。ああそう、絶対にないね。ゲーム実況者っていうのはもうあれだから、隅っこ組がのもう影ですよ。もう仲良くなる人なんて出席番号で隣ぐらいの人ぐらい。もうそこで仲良くなったらもうそれ以上あの広げないから。そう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 、そんな感じきっと。もう夜中にゲームやりすぎて実際の人見たら上に ID があるように錯覚するからね。それは病気だよマジで。なんさ病院行けってなるけど、ふっと頭の上の ID 読もうとするもんね、ゲームずーっとやってあれこの人の名前なんて言ったっけって、見るの頭出ない、頭ID 出ない頭の病気。俺それは病院に行った方がいいよ。やばいよそこまで行ったらちょっともう怖いけど。でもダンス部か、でも学生でやっててよかったことって、あれ部活かな。まあ部活かな。でも僕もその運動部もやってたんですけど、その友達がパソコン部の部長になった時に、はいはいはい、そのパソコン部にも入ったんですよ僕、はいはいはい、でそのパソコン部に入ったおかげでそのパソコンを組んだりとかして、なんか先生がすごい自由な人だったんで、でパソコンみんなで組もうかっつってパーツ買って集めて部費で。すごいね、組んだことあるから。 その組むパソコンってあれ、クリエイターパソコン、例えばグラボがどうだろうこうだろう、 CPU がどうだろうこうだろう。そうそう、まあでもすごい安いやつですけど。あまあね、そうだろうけど。そう、へえすごい。とりあえずどういう風に組むのかっていうのをみんなでこう知ろうっていう。それはでもすごい自由だったから、ね、今ペンちゃんがこのやってる活動のなんか、そうそうそう、元にはなってるよね。そうなんですよ。だからそれで僕一回実そのそれを得て自分で自作したりとかパソコンしてるんで。へえすごいね。部活かな。まあ部活っていう答えでございます。そう、はいはい。じゃあペンさんどうぞ。はい、いきます。赤ペンネーム よなしさんからのお便りです。はい、トモさん、ペイントさん、コマカペン。あんちょっともう適当すぎるよ。なんて言った今。パンって言いました。お腹が減ってるんです。なんなんだよどうぞ。はい、久しぶりにメールを送らせていただきます。はい、トモさん、ペイントさんの動画では、うん、トモさん、ペイントさんの動画での字幕は、うん、赤と黄色がほとんどだと思いますが、あ、はい、イメージカラーを変えるとしたら何色にしたいですか。ふと思ったので質問してみました。これはいい質問。これからも動画楽しみにします。超ブジュンスライフショ。最後トロトロトロって言ったけど何え、長文失礼しました。長文失礼しました。はいはい、うん、はい、いやそう、トモさん赤ダメだったらどうする。これはいい質問。いい質問。トモさん今もうね、トモさんの人生史上最大に青が来てる。え3年ほど前から。そうなの。はい、さだいぶ昔じゃん。昔今ね、青がすごい好き。青、紺。はいはい、紺色。はいはいはい。紺色、綺麗な紺色。宇宙色、前も言ったけど宇宙色が好き。あー、聞いた、宇宙色。宇宙色わかんない人、宇宙色でググってください。すごい綺麗な色だから、俺それがね、好き。じゃあまあ、青髪の友ってことで。そうだね、青髪の友で青くしますよ。髪の毛。本当に？え？あ？え？青にしていいならでもぐらい青が好き。いや僕はいいけどさすがに赤髪の友って言ってるから青にするの。赤髪の友ですって言って出てきて髪の毛青だったら一瞬面白いよね。まあ面白い面白い。5秒ぐらい面白くてそっから何こいつみたいな感じ。そうそう、わけわかんないなっていう、うん、なんで赤髪なんだよってなる。青が好きだな。ペインティーンは青か。僕なんだろうな、いつも黄色ですけど、まあ、近いなんかオレンジとか黄緑とかが明るい方が好きかなっては思いますね。はいはいはい、はい、うん、なんかそんななんか青とかそういう心が落ち着く感じの色、何色なのは苦手。なんかあったかい系。
それよく赤とかでもいい。何色なんだよ、だから。でも黄色が一番。何？黄色が一番。黄緑かな、黄緑かな黄緑なんだ。赤もいいと思ったけど、やっぱり黄緑かな。黄緑か。なペイちゃん蛍光色なイメージあるから、なんか黄緑似合いそうだけどな、着てても。そう、赤も好きだけどね。そうなんだ。なん、もう使い古した感があるから。赤髪の友がもう、赤髪の友がいるからな、占領しちゃってるからさ、赤を。この名前にさ、色が入ってる、赤い色が好きだから赤髪の友っていう名前にしたのね。うん、赤色が好きだから。ほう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 。そう、ワンピースでシャンクスが好きなんですねってよく勘違いされる。まあ好きなんだけど、一番好きなのは僕はサンジなんですよ、ワンピースで。はい。あ、そうなんだ。サンジが好きなんだ。そうなんだ。サンジが好きなんだけど、そう。はいはい。赤色が好きだから赤髪の友にして、もちろんシャンクスも好きなんだけど、で、名前に赤があると違う色を言った場合に、一斉にその髪の友ってコメントが来る、やっぱり。部屋をさ、白で統一してるじゃんよ。うんうん、赤髪の友なのに、みたいな。白髪のトモさんだねとかって。白髪って、まあもうそれはもう背負っていくしかないですよ、赤髪のって。もうなんかそういう名前にしちゃったから、まあね、名前に色が入ってるとそこら辺やっぱりいじりやすいのかな。いじられるよそりゃ。僕だってペで丸か点々かでいじられるんだから。なるほど、まあいじってんの俺ぐらいかな。もうあなたがいじったら周りもいじるんですよ。わかる。なるほど。俺あのもうあの年末年始の一番最初の時からもうあなたのべっていうので、もう僕はもうそう、もう一生いじられることが確定されてんの。なんだっけ、どんな流れだったっけ、年末年始のペンちゃん、なんかペンちゃんが俺のスキンのアップを撮りたいから近づいてきたんだっけ、マイクラのゲームの中で。なんかそうだったっけな。でもなんか胸にべって書いてあるよって言ったら、べじゃないよ、ペだよとかって言ったんだよね。そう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 。今だったらしめじっていうさ、あの、うん、あるじゃないですか、変換。はいはいはい、はい、あれでなんかペイントかなんて言うと、ベじゃないよペだよって出るんですよ、不足変換で。やばくないですか。やば。俺もさ、赤髪だと思って言うと、なんか前グラセフ実況したやつのセリフが出たりする、うん、な。やばいよそれって。何、なんで誰かが登録してるとそうなるってこと。知らない知らない。だって謎だよ謎。あれは何だろうね。こいつだったらこれだろうっていうのをわざわざ調べてくれたのか知らないですけど。そうなんだ。ベじゃないやペだよっていうのはね、出るらしいですよ。もう関係ないゲーム実況の中で言った字幕で採用したセリフが出る。ね、もう決まってんだよ、もう未来英語だから、これこの名前で言ったら困るね。父さんも未来英語ですよ。赤髪の友、今青髪の友でしょ。うん。まあ青好きだからいいんだけどね。青髪の音も悪くないけどね。解明しますって動画だったらめちゃ伸びるんじゃない。あ、なるほどね。うん、そうそう、解明します、青髪の音にします、いいかもしんない。もう一、なんかもう一パンチ欲しいときそれするわ。なんかね、チャンネル波起こしてーなーって、うん、そうそうそう、いいかもしんない。解明しますって青髪の音にしましょう、はい。こんなに真逆の名前にした人っていないだろうね、 YouTube。 いないだろうね。いないだろうな。ネクスト行きましょう。はい、ネクスト、はい、俺かトモさん。はい、トモさん、赤ペンネームサランラップさんからいただきました。トモさん、ペンちゃん、コアカペン、ワゴメン。花粉の季節になりましたね。お二人は花粉症大丈夫でしょうか。早速ですが質問です。最近猫系男子や犬系男子と自分や相手の性格を表されていますよね。そこでお二人は自分で見て、自分は猫系犬系どっちのタイプだと思いますか。回答お願いします。だって犬か猫かで、猫の例えは、猫系の人は気まぐれ、はい、実はとても嫉妬深い、はい、あまり社交的ではない、インドア派でめんどくさいことが嫌い、うん、甘えるときはデレデレ、かっこめったに甘えないっていうのは猫系で、犬系の人は、正直、社交的で人懐っこい、アウトドア派、ちょっと嫉妬深い、うん、嘘がつけない。で、長くなってすみません。最近寒暖差が激しく、私はインフルエンザになってしまいました。今流行ってるみたいなので、お二人もお気をつけください。これからの動画どこを楽しみにしてます。だってうわー、難しいな。難しいね。猫かな、猫かな。ペンちゃん自分では猫だと思うんだ。なんかあの
その表に出てる部分じゃなくて、もう深いその根の部分を、素の部分を見てみると猫かなって思う、ね、はあはあはあ、俺ペンちゃんは犬っぽい感じがするけどな。まあ僕もだから犬で当てはまる部分はあったんですけど、うん、逆に猫も当てはまる部分があってなかったから、なんかどっちなんだろうなって。ともさんは、でもともさんは、ともさんは犬かな。どっちっぽく見える？犬っぽく見える。犬はね、正直人懐っこい、アウトドア、ちょっと嫉妬深い、嘘がつけないって。嘘はつくな。嘘はつくもんね。しかもなんか正直じゃないな。人を利用しようとする嘘つくもんね。なんだ、でも正直な部分はでも合ってんのかな。なんかズバッてきちんとその意見を言うから。そういうこと？合ってるんかも。でもアウトドアでしょ割と自分。確かにね。そうですね、実況者の中でも割とアウトドアだと、まあ、釣りしたり僕は思いますよ。昨日も3キロ走ってきましたよ私。すごいっすね実況者本当にね。本当怖いんだけど、キラどうしてもキラキラ組になりたくて。キラキラ組ね。憧れんな。キラキラ組になりたくて、ね、俺たちは闇、わかる、影の存在なの。影の中でもギリギリキラキラ組に近づきたくて。近づいても影は影だからね。そうなんだよな。近づいてもいいけど根がそうだからもうしょうがない。まあトモさんは犬かな。トモさん自分で考えてどっちだと思います？自分のこと、猫な気がする。俺は、あ、気まぐれだし、でも気まぐれ、社交的ではない気がするな。実況者社交的じゃないよな。実況者の人は社交的な人少ないと思うね。偏見だけど。少ないと思う。まあなかなかね。なかなかいいんじゃないかな、社交的な人。実写系の人たちはすごいなんか社交的っていうか。社交的だね。実写系の人たちはすごい、初対面の人でもペラペラ喋ってる感じだけど、あんまりしないもん。端っこにいるもんね、多分そんなあったら。さささって。ね、端で。端っこ見つける嗅覚がすごいよね。ここは人の迷惑にならない、ね。まあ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 、迷惑にならないスペース確保するのうまいっすよね。そしてそこからすぐに壁を作るから見えない。ブーンって。近寄るなっていう。ノートパソコン広げたり、もう携帯いじり始めたらもう完全ならあれだから。AT フィールド展開、そういうのはもう早い。まあ僕も猫かな。猫だわ、俺も猫でした。はい、ネクスト、ネクストいきます。お願いします。どうしようかな、赤ペンネームモニさんからのお便りです。トモさん、ペイントさん、コマカペン、コペン。桜の咲く季節になりましたね。はい。早速ですが企画の提案です。ほう。以前のようにゲストを招いてのラジオをしてほしいです。なるほど。ゲストの方との絡みや心理テストなど普段とは違った雰囲気になるのが聞いていて楽しかったです。はいはい、毎週だと大変ですので月1など企画してみてはいかがでしょうか。季節の変わり目ですのでくれぐれもご自愛ください。ということで、はい、ありがとうございます。これですよ。なんか呼びたい人でもいるんですか。もういやいや違いますよ。なんでこのゲスト企画をやらなくなったか。はい、多分僕らの人脈の問題だと思う。もうね、残弾数ないよね。そう、もうネタ切れ、その呼ぶ友達のいなさ、いなさだよな。そう、呼ばなくなったってなったら、あ、もう友達いない、これぐらいしかいないんだって。なんでね、急にその交流のない人呼んでもその人がかわいそうだもんね。そうそうそう、なんかこの僕のペン赤ペンワールドに巻き込むのもなんかあれじゃないですか。申し訳ないね。もうだってわけわかんないことしか話してないから。確かに。そう、もう思ったことをババババババって言ってるだけですから、そこに知らないあんま関わってない人たちを招いてもね、ね、申し訳ないもん、ね、どうやって入ればいいんだよってね、なっちゃうもんね。だから難しいんですよ。それとかね、やっぱ面白いかなって思うんだけど。そう、絶対面白いと思うんですけど、なかなか難しい。まあでも足跡全然呼んでないですよね。
一番アタックと呼ぶとほら悪口言う矛先がいなくなっちゃうから現場に来るとそのためそのためそんな呼ばれなかったそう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 やばやばそうそうそうまあまあまあ陰口っていうかねトーマスでしか僕ら文句言えないから言えないからね直接言ったら次ほんと確実に締められるからそういう遠回しにしか言えないそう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 それは仕方ないねそれちょっと分かったなるほどそうでしょ言いやすいでしょいやもう言いやすいすごい言いやすい豆腐さんがこのツアーに参加してたら豆腐さんの体から Wi-Fi 出ればいいのになんて言えないもんね言えな い, 言えないそれは言えないわそのためかそう豆腐さんの体から Wi-Fi 出たら超便利なんだけどな出ないのかね2018年は今年は出せるように頑張るとか言ってたけど次の旅の時には出しといてほしいんだけど Wi-Fi 出たら ね便利だよもういらないよね何もいらないあとはもう本当に電源とパソコンさえあれば YouTube として活動できる体にこう USB ハブぐらい言ったな言ったらまた今度 USB ハブ言ったぞ。ちょっと筆頭さん左腕上げてもらっていいですかって言って脇にこう USB ハブがあってもちろん 3.0 そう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 。やば。ここでブサッてさせて充電。サイボーグ化してんじゃん。そうそう。そこまで行ったら本当にもう最高。もう文句はない。豆腐さん大好き。うん。文句はない。あのペンちゃんが豆腐さん大好きなんてまず言わないからね。はい、大好き。いや僕は好きですよ、豆腐さんのこと。豆腐さん大好きだもん。すごい見てますか豆腐さん今。見てないよ。僕は豆腐さんのことが大好きですよ、本当に。見てない。これ、こうさ、こうやって豆腐さんのことが大好きって僕らが言ってるのをみんなさ、チクってほしい。確かに、そっちを言った方がいいよ、みんな言うんだったら。悪口を言ったときに、それチクるのはやめよ。そう、みんなも悪い。優しいチクり合いになろうよ。そう。みんなも悪いって。ほぼほぼ褒めてたっていうことを言っていただければ。そう。けなすもあるけど褒めもあるよっていうことをきちんと伝えてほしい。そう、本当にお願いします。そうしよう。そうしよう。変わっていこうよみんな。変わって、そう、みんなも変わって、うん、俺たちも頑張って変わるから。そう。みんな変わろう。ね、そうしよう。仲良くしよう。平和。平和に行こう。ウィンウィン。ネクスト。はい、ネクスト。おいか。そう。はい。赤ペンネームマッツンさんからいただきました。ともさん、ペイントさん、コアカペン。コアカペン。毎日楽しく動画を拝見させてもらっています。いつも元気もらっています。質問なんですが、今年もともの会をやると思うんですが、名古屋や大阪など東京以外で開催はしないんですが。関西圏に住んでいるので東京は行けないです。あとイベントで女子が多いイメージがあってすごい男子が行きづらいです。去年の友の会の男女比と年齢層も大体でいいので教えてくれたら嬉しいです。これからも応援してます。頑張ってください。だって今のところ名古屋と大阪では準備はしていませんが、次は東京でやります。これは決まっております。ね、はい。僕何も聞いてないよ、マジで。中野サンプル。あ、知ってる、それはみんな知ってる。そう、マジ、ほんと、なんか、トモさんが前、詳細、トモの会の詳細をもうすぐ発表しますみたいな、つぶやきはしてたじゃないですか。はいはい。でも、俺、何も知らない。みんなと同じだからね。トモの会に何するかも知らないし。知らなかったね。ほんとに。発表した時も知らなかったもんね。そう。もう、ほんとに何も知らない。もう、勝手に裏で進行してるって感じですからね。みんな。俺が好きなように進んでいきますんで。俺本当怖いよ。急になんか。でもさ、それでここだけ聞きたいんだけど。何？ 2000 人の前で赤ペンラジオやるの？人が埋まったらだよ。まず2000人を埋めなきゃいけないから。埋まったらね。そこに向かって頑張っていきたい。あ、そこに向かってね。赤ペンラジオでも来てる人はきっとで、ね、見たいと思うんだよな。赤ペンラジオ。ちょ、アカペラジオっつったら、僕の提案なんですけど、もう2人でやるのはちょっときつくないですか、緊張しちゃって。もうみんな最初からこういてくれるみたいな、その出演するメンバーの人たちがみたいな。そう、そっちの方が絶対やりやすいと思うんですよ。みんなが喋ってみたいな。一つの意見として聞いておきます。そう
どうせね、もう僕の声なんてもうただのもうほんと議会には届きません、評議会には。全部全部アクアペラトムが進行してるからほんとに、はい、何も知らないからねほんとに。ガミちゃん評議会には届きません。ほんと恐ろしいんだよ、友の会ほど恐ろしいもんなの。友の会ほど恐ろしいもの。ペイちゃんこれやるからこれ質問選んで、そう選んで、何も知らないからほんとに。2000人埋まってほしいな、頑張ろう、頑張りましょう、頑張りましょう。ほんとこんな勝手に裏で進行するもうなんか水曜どうでしょうの大泉洋さんの気分になってくるの。ほんとだね、確かに。そうペンちゃんこうやるからラジオするからって言ってこの募集した手紙の中から気になったの選んでみたいな感じで渡されるもんね。いや2000人だって頑張ろう、いっぱいこう動画を投稿して今からでも少しでも多くの人に興味を持ってもらって頑張ろう。本当にあのほら年齢層ですよ、その質問、年齢層どうだったかな、なんかいろんな人のイベントに最近は行かせてもらったりしてるけど、うん、自分のイベントと比べると男の人男性は多い気がする、赤髪の友のイベントの方が。なんか幅広い気がするけどな、老若男女だね。そうちっちゃい子もいるし、お父さんお母さんも結構来てたもんね。うんそうそうそう、あのお子さんにね、幼稚園児くらいのお子さんに連れられてというか。いやでもほんとぜひ行きたいって思ったら来てほしいけどな、ね、今思った、なんとなくこれあんまり信頼できる数字にならないかもしれないけど、ちょっと男女比のアンケート取ろうかなと思って今。おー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 、ちょっと面白いかなと思って、これ別にイベントにこの数字があの割合でとかってはないと思うんだけど、なるほど、まあ、たまにはみんなも画面押したいでしょう、ポチポチ。なるほどね、いいね。なので、ちょっとアンケートを取ります、男性か女性か、やったら次は年代を聞きますので正直にポチッと押してください。でアンケートが出ない人はあの画面を再更新、アプリだと1回出てもう1回このページ入ればアンケート出ます。どうなってんだ男女比って、どうなってんだろうね。今アンケート開始したんで、画面の右上にアルファベットの I のマーク、はいはい、ありました、あるね、アルファベットの I のマーク押すと、どっち、そうどっち、男性女性っていうのが分かるようになっています。男と、でも男の人が多い気がするんだけどな、意外と。まあ俺もそう思うんだよね。さてどっちだ、更新してみてみよう。ほら圧倒的、でもこれがイベントってなるとあんまり男の人ってイベントに来ないんだよね。そうなんだよね、そう男の人が見るの多いのに来るのは女の人、結構女性の多い、そう多いんだよね、が多い。面白いね、この人たちが来てほしいんだけどな、恥ずかしいのかな、うん、どうなんだろうね。でもまあぜひ男の、ぜひ男ども来てほしい、来てほしいですね。男性が盛り上がってほしいよ。結果だと 75% で女性が 25% だから4人に1人が女性で他3人が男性みたいな感じだね。おお、これでもあれだな、アナリティクスで自分のほら視聴者層って見れるじゃん。そうなんですよ、見れるんですよ。そうそうそう、だいたい一緒ですね、その数値と。やっぱ男性多いね。いや男性多いですね。まあそらそうか、そらそうだな。年代は年代、年代、じゃあ次年代聞きまーす。楽しいだろみんな、画面ポチポチできてなんか生放送に参加できてる感あるな、感があるよね。ちょっと待って、このどっちを消したい、次はどれ、10代20代30代40代にするか。一桁の年齢の人もいるのかな、いるのかな、わかんない。僕ちなみにもう今年であれですよ、23ですよ。おめでとう。いやまず先だけど、先だけど、もうすごくないですか、早いね。この間秋キャンプで葉っぱを二十歳でプレゼントして、そうもうなのに今年の10月で僕は23になっちゃうんですよ。歌います事件からもう3年ってことですか、まあ歌います事件から広瀬アリス事件から2年ぐらいっていうか、ね、確かにそうですね。
毎年事件を起こされてますね。いやさあアンケート20代お願いします。え、でも10代多いぞやっぱり。まあ、30、40、50代の人はあんまり見てないと思うけど、でもほぼほぼ 0% だね。ほぼほぼゼロじゃん。20代が 30% で10代が 66% っていう。へえ。圧倒的なんだ。今何人見てるんだろう。今5000人の人がここにアクセス、うん、で、10代が66で20代が32でしょ。だから足したら98だから、残りの 2% が30代、40代、50代の端数なのかな。 1% に満たない感じで分けられてるのかな。 お、30代が 2% になってる。 2% だった。待って、画面を再読み込み。まあ、ゲーム40代 1% になった。な、本当だ、増えてきた。ゲーム実況、ゲームだからな、元が。まあね、10代やっぱ多いわ。10代の人が多いね。でも10代の人はなかなか東京まで出てこれないよね、地方に住んでたら。10代だよ、10代だよってみんな言ってる。10代すごいな。すごい、若いね君たち。若いね。10代が7割で20代の人が2割くらい見てるって感じか。なるほどね。いやもう、もうみんな来てほしい本当に。そのこの20代30代40代の人たちにも、ね、家からどこでもドアがで会場に繋がってればいいんだけどね。会場に繋がったらみんな来ると思うんだよね。確かにね。ぜひ来てほしいな。来てほしいですね。2000人埋めなければいけません。頑張ります。頑張りましょう。はい、ガラガラだったらすごい。もうよろしくお願いしますって言っててガラガラだったらちょっとショックだもんね。頑張って。もうやんない、もうやる気起きなくなっちゃうね。埋められるように頑張ろう。頑張りましょう。去年面白かった。面白かったもんね去年、はい、なんだかんだ。よし、今年もあれですか、すか、ね、終わった後またどこ行くんですか。鎌倉とか。おいおいおい、その話来たか。また俺らちょっと懸念してたんだよ。また弾丸ツアーやんじゃねえかなと思って。これは俺思ってたんだよ。どこ行きたいの、どこ行きたいの。なんでだよ、もう弾丸ツアーやめてよ。マジ熱いリクエストにお答えして。熱い、もう弾丸ツアーだ、もう本当に。どこ？どこ行きたい？どこでもいいやつ、どこでもついていくよ。そんなもんも。やけくそだ。かっこよ。行ったらもう行くよ。かっこよ。行く行く、もう。マジ？もう担いでいくから、カバンの旅行の。やば。任せろよ、もう。まあ疲れちゃうから楽しめるぐらいの旅がいいよねと思って。うん、まあやるとしたらね。何で振り回されてる思ってんだよ。まあ、すごい、かっこよ、ペイントさん。いやいや、もう腹くくってますよ。やっぱちょっとね、シニーがね、と一緒に行動するようになって、ペンちゃんがちょっとね、大人っぽくなったわ。僕がしっかりしなきゃっていう、なんかあるのかもしれない、ね。まあ、シニー自体も結構しっかりはしてるけどね。そうそう、シニー君の方がでも割としっかりしてるもん、シニーもしっかりしてるけど、なんかペンちゃんがね、ちょっとね、大人になりましたよ、皆さん、シニー。釣られてね、釣られて。相乗効果なのかもしれない、二人は。相乗効果いいっすね。いやー。怖いな。怖いね。こんなアンケートでした。どうも皆さんありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ネクストどうぞ。はい、ネクストいきます。赤ペンネームヤグッドさんからのお便りです。トモさん、ペイントさん、コン赤ペン、ペン、今年父と母が50歳になります。はいはいはい。そして僕は去年の4月から社会人になりました。はいはい。自分で働いてお金を稼ぐようになったので、両親の記念すべき50歳の誕生日に何かプレゼントしてあげる。素晴らしい。トモさん、ペイントさんは最近ご両親にプレゼントや手紙などあげましたか。また何かいいアイディアありますか。なかなか聞くことのできないご家族、なかなか聞くことのできないご家族とのエピソードを交えながらお答えいただけると嬉しいです。なるほど。日曜の赤ペンラジオがあるおかげで月曜から頑張れています。これからも応援しています。なんでだんだん節つけて読み始めた。いや、そっちの方が読みやすいかなと思って。あ、そう、なるほどね。いや、いいと思うよ。そうそう、俺なりの工夫。なるほど、プレゼントですか。そう、何かありますか、ペンさん。でも僕もあれなんですよ、だから聞きたくて、母親の誕生日が近いので。はいはいはい。まあ
ちょっとなんかトモさんとかどういうプレゼントあげたりしてんのかなって。俺なんだっけな。なんか俺結構プレゼントはことあるごとにあげてるよ。やば。あ、父の日、母の日みたいな。うん、とか、あの一緒に外食行ったり。一緒に外食。まあ。お父さんと外食なんかもういつか一回。あ、行ってないんだ。行ってあげたら喜ぶと思うけどね。なんだろうな。でもお父さんにはちゃんとプレゼントとか、ね、渡してるんですけど。うん。やっぱり。僕は、うん、何？どうぞ。なるまです、なるやっぱり50代とかになってくると、うん、あの、うん、やっぱ気になるものっていうのがその年代ごとにあって、その気になるものあげたら喜ばれる。あ、50代になってくるとやっぱり健康が気になってくるから。な、うん。あと簡単なのは、あの、血圧を測れるやつ。わかる？ペンちゃん。ウィーンってあんな空気圧になって。あの、グーって押されるやつ？そうそう、ブレスレットみたいなやつ。はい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 。ああいうのとかのやつで、やっぱりあのグレードがあるんで、その、質問者さんのお給料の無理しない範囲のグレードを上げたりとかしたら、健康器具、そう、健康器具っていうの、血圧とか測ったりとかはきっと喜ばれると思うよ。お父さんはなんか言ってくれるんだけど、お母さんとか何も言ってくれないんですよね。何もいらないみたいな。まあね、親はそう言うよね。お父さんはもうすぐこれが欲しいみたいな言ってくれるんですけど、お母さんは日々の家事が楽になるやつをあげたりとか、うん、あー、それいい。あの、まあ、掃除機とか、ま、真心ある。うん、まあ掃除機いいですね。そうね、例えば実家の掃除機はあれだったな、いいやつにしよっかな。じゃあ掃除機とか、うん、軽くするだけでもね違うし、うん、掃除機いいな。俺も掃除機にしよって、うん、そういうのいいんじゃないですか。空気清浄機とか。あー、空気清浄機家電になっちゃうな、俺があげたい。いやー、もうでもいい、家電いいじゃないですか。家電いいと思ったらね。あ、そう、母の日、俺この間あれあげた。何？あの、お花なんだけど枯れないお花。花じゃないんだよね。カーネーション。花なんだけどお花じゃないやつ。なんつったのかな、あれ。なんかいい匂い、いい匂いがする。うん、なんか造花みたいなやつで、すごい精巧に作られてるんだけど、枯れることないし、結構そこからいい匂いがするみたいなお花の、あれなんていうんだろう、そういうのあげた。なんでそんなかっこよいな。え、めちゃめちゃ探してみ。僕もでもちゃんとプレゼントしてますよ。僕あれですよ。何？なんだったらお父さんに僕この前車買ってきましたからね。は？あの父さんの誕生日が12月だったんですけど、祝えなかったから、そう、この前クロスビーっていうお父さんが欲しかった車を買ってあげましたからね。すごいな。なんかお父さんは元気な人もなんかこれが欲しいって言ってくれるから。なるほどね。そう、その前はバイクだったし。すごい太っ腹だね、息子さん。鈴木の車なんだ、へえ。そう、ハスラっぽいね。かっこいいんですよ。そうそう、これが欲しいって言ったから。すごい太っ腹だな。もうお父さんはもういいんじゃないか、プレゼントしなくて。まあでもだいぶね、高いのやってるからね。お母さん、でもお母さんは何も言わないから難しいんですよね。すごいな。お父さんに車だったら俺にもだってポンって、ま、なんかの間違いで来る可能性あるよね、ペンちゃんにね。ないよ。ポッない。これで、あ、トモさんこれプレゼントって言って、うん、鍵ですか、あの車の。あれ、これペンちゃん。したら一通りのうまいリアクションをやるよ。おい、ペンちゃん、嘘、え、鍵？で、あれでしょ、電動のシャッターがウィーンって上がってきて、タイヤが下からまず見れてって。いや、マジペンちゃん、えぇ、ー、おいみたいな。いや、絶対やったって、やったとしたって絶対さ、もらわないもん、トモさん。いや、まあ、ポルシェくれたらちょっと引くわ。ポルシェやるとは言ってない。別に車やる、ポルシェ車とは言ってない。ポルシェ限定なの。リアルなところを言ったらドローンが欲しい。リアルすぎ、リアルすぎ。ドローン、なんかもう YouTube って感じ。ドローンが欲しい。やばいな、高性能なドローン。車すごいね。もうお父さんに何も買ってあげなくていいと思うよ。
まあでもいろいろとね迷惑をかけた。まあね、 お世話になった大親御さんに応援で、ね、それが素晴らしい。本当壁薄いもう家なのに、だってずっと僕叫んでたから。あ、そ実家ではもう迷惑料ですよ。 そんなの。それはもう本当安いくらいで慰謝料されても慰謝料請求、うん、家族間だからそんな。すごいね。そうなんですか。じゃあ結局はそう健康器具とかいいですね。あとお母さんとかには家電、お母さんのその家事が楽になるようなことを、まあぶっちゃけた話、1日家事を手伝ってあげるとかでもいいんですよ。お金かからない、その気持ちがお母さんは嬉しいからね。あでもいいんだけど、なんかちょっといい、ね、まあ、直接的にこう何か家電を買ってあげるっていうのはいいかもしれないと思うか。いいですね。じゃあネクスト行きましょう。はい、僕ですか。僕ですね。そうです。はい、赤ペンネームマリさんからいただきました。トモさん、ベンちゃん、小赤ペン、この赤ペン、早速質問です。前から気になっていたのですが、ツイッターなどでたくさんのイラストが送られてくると思うのですが、送られてくるイラストには全て目を通しておられるのでしょうか。教えてもらえると嬉しいです。お二人の動画これからも楽しみにしてます。はい、でイラスト、はい、ハモったイラスト見てますよ ね、 これはね、もう見てます、はい、めちゃくちゃ見てますよ。もう最近それですごい悩んでて。でも悩んでることがあるの。そう、めちゃくちゃツイッターでもうイラストもって、うわめちゃくちゃいいこのイラストって思うじゃないですか、はいはいはい、でもこうリツイートしたりこうパボったりするとこうみんなにこう拡散してか、みんなに見てもらいたいって、みんなに見てほしいっていうのがあるんですけど、まあね、書いた人は見てもらいたいところに、うん、そう、それをなんか無断で使ってこうやったりする人が増えちゃって、なんかもう最近そのリツイートっていうのがなかなかできないんですよ。それで困ってるところを実際に見ちゃって、確かにね。わあ、そしたらそう、見ツイートはしなくなったな。でさらに、じゃあいいね、とりあえず見ましたよってことでいいねすればいいなと思ってたんですけど、いいねもなんか最近そのタイムラインに流れるじゃないですか。いいねもタイムラインに流れる勝手に。そう、だからいいねもしづらくて、これ難しいね。で見てないんじゃねえかってなるけど、もう全然見てるんだよ本当に。難しいよね、確かに。もうでもイラスト本当に嬉しい。イラストは本当にね、新しい実況をね投稿するとやっぱりイラストいっぱい来ますね、その度に。ありがたい。あとそう、わらくらのイラストもなんかもう来てたしね。そう、本当に嬉しいんだけどね。まあみんなもでもこれでこのラジオ聞いてる人たちだけでも分かってほしいけど、とりあえず無断でこうそのイラストとか使うのはね、うん、よくない。よくないかな。かそうだね。まあ、一言かけてあげたりとかしたらダメかいいか言ってくれる。許可を取るべき。書いた人は、うん。そうそう。あなたね、そういうのやってあげてください、うん。イラストはもうマジで見てるし、すごく感謝。そう、イラストちゃんと見てますので、よければまた書いてください。お願いします。はい。どうぞ。はい。ラストか。はい、ネクスト。じゃあ、ラスト僕、あれ、新ですですね。じゃあ。はい。お願いします。赤ペンネームはシュガーさんからのお便りです。トモさん、トモさん、ベヒントさん、コアカペン、コアペン、心理テストです。は、あなたは友人とバイキングへ行きました。はい、バイキングの人気料理を目的に行きましたが、うん、その人気料理はすでになくなっていました。うん、あなたはどうしますか。行きますよ。はいはい、どうする。 A、 人気料理が入るのを待つ。うん、B、 他の料理を食べる。うん、C、 店員に人気料理がいつ入るか聞く。うん、D、 作ってほしいと店員に催促する。うん、この4つです。貼りますか。いや、もう僕はもう決まってます、今の聞いた時点で。ほう、ちなみに僕は D ですね。作ってほしいと店員に催促する。催促する、催促する、最速だね。そうだね、食べたいからな。食べたいか、待つかな。なんか店員さんにこう最速はできないかな。へえ、まあそれ人柄だろうからな、ペンちゃんの。なんかただコミュ障なだけだと思うけど、なんかそれでなんか嫌な顔されたらすごい怖い。いや、嫌な顔これ作ってくださいって言われて嫌な顔する店員さんいない。まあ、したら店員さんの方が悪いから、もうバイキングの時点で一品欠品してる時点でダメだからな、バイキングだから。
なんかまあ人気料理だからね、まあ、どうせなんかすぐ作ってくれるかなって回るかなと思うから待ったな。かもしれないけど、でも言うぐらいいいんじゃない、作ってください。ああ。僕は D です。みんなどうですか、人気料理が入るの待つ、他の料理を食べる、店員に人気料理がいつ入るか聞く、聞く、作ってほしいと店員に催促する、はいはいはい。 B 多いな、 B 多いね、 B 他の料理食べる、そうなんだ、ほらやばい、みんな、なるほどね、他の食べる人多いんだな。他に美味しいものたくさんあるでしょ、 B 多いな、ほんと B しかいなくないですか、ほんとだ、 B しか、すごいな。 B の人は多分ね、その人気料理を半分待つっていう意味で時間つぶしに食べてる、他の料理先、そうだから、あ、間接的な C かもしれない、間接的な C、 あ、食べながら待つみたいな、食べながら、ま、待つだと A ですよ、だから人気料理、あ、待つのが A なの か、 だから間接的に A かもしれない、そう、間接的に A、 A よりの、A よりの何その変化系よりの強化系みたいなじゃあ行きますよ、はい、何が分かるか、はい、この心理テストで分かるのはあなたの欲望に対しての腹黒さです。なんか嫌な予感しかしない。はい。トモさん。はい。やりましたね。やっちまったな。はい。え、A。はいはい。まず僕ですね。人気料理が入るのを待つ。ほう。あなたの欲望に対しての腹黒さは、あ、でも意外と高い。60% です。へえ。諦めることができず待つという姿勢は、欲望に忠実と言えます、はいはいはい、ですが特に行動に出ないあたり腹黒さを隠し持っています。あ、なるほどね、行動に出ないのが逆に腹黒いですね、その思考をそういう持ってるってこと、はい、はいはいはい、はい、他の、B の他の料理を食べるを選んだ人、はい、あなたの欲望に対しての腹黒さは 30% です。へえ。ないものはないと諦めることができます、はあ、潔いのですが、実は内心どこか気になったり、実は内心どこか気になっていたりも、はい、実は内心どこか気になっていたりするものです。はいはいはい、はい、なるほどな。次いきます、はい、C、 C、 店員に人気料理がいつ入るか聞くを選んだ人ですね、はい、あなたの欲望に対しての腹黒さは 0% です。なんで、食べたいものは食べたい、それを店員に聞いて入ったら食べるという裏表のない性格。あー、なるほどね、なるほどね。じゃあもともさん、この流れ分かりますよね。いや、今最高点がまだ出てないからね。うん、0、3、6、0。それ言ったら罪は C と一緒じゃん、だ店員さんに言うんだから。まあまあまあ、違うの、催促をするとね、催促をするといつ入るか聞くかちょっと違うんじゃない。じゃあお願いします。じゃあ D を選んだ人、作ってほしいと店員に催促する。はい。あなたの欲望に対しての腹黒さは 100% です。なんでだ、諦めずにすぐにでも食べたいという欲望、そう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 、さらには催促してさらには催促もして欲望に忠実な上、強引さがあります。マジらしいですよ。でも僕からしたらこの遠回しに早く作れよって言ってるような C の方が腹黒い感じはする。まあ間接的ではあるよね。そうそう、 C も D も聞く時点で一緒だからね。そう、あれあれまだですかみたいな、あれないけどなみたいな。そうそうそう、あれってどこにありますかみたいな。あれでしょ、あの知ってるけど投稿が遅れた時にツイッターで、あれトモさん今日動画投稿してないですよねみたいなリプライでしょ。まあでもそっちの方がね割と腹黒いような気がしますけどね。なるほどね。まあでも 100% いいじゃないですか。 100% なの、100% でいい、さすがですねって。いや、てれ、これで褒められるのはトモさんだけですよ、100で。そういうこと？そう、これはいいことですよ。でも、俺が手の内明かすと、うん、ね、あれよ、人気商品がなかったら豆腐さんに、ちょっとさ、ちょっと店員さんに言ってきてっていう。他人を使うな。一番の120だわ、そんなのは。ヒゲさんがいたらヒゲさんに、ヒゲさん、これが食べたいけどないって。うん、自分やべえな、本当に 200% いただいた。200、もう200だよ。ござっす。ござっすじゃねえよ、最高点。すげえ、いいすげえこと考え、いい赤髪ともいい、人に催促するように頼む。まあ、まあ、なんか赤髪の友って感じがしていいけど、人間としてはちょっとダメですけど人間としてはもうアウトですよ。アウト、
うん、ライン声ですよ。あ、いや、ライン声来た、ライン声。ライン声ですけど、マジか、まあ、赤髪の友としてはまあ正解かなっていう。赤髪の友としては、うん、赤髪の友としては模範解答ですよ。模範解答来た。うん、さすが。ござす。貫いてんなっていう感じです。ござす、ざす。最高かよっていう、逆に最高かよって感じです。今年も頑張ります。まあ頑張ってください、はい、今年もね、貫き通して、はい、自分を頑張ります。はい、以上です、はい、以上です。楽しんでいただけましたでしょうか、はい、今週のアカペンラジオ、ね、はい、アカペンラジオコメントの方はみんな盛り上がってるみたいで嬉しいです。いや、もう素晴らしい、素晴らしい、ありがとうございます。では今週のラジオ終わります。あ、ペンジャの方って花咲いた？桜外出てないんでちょっとわかんないっす。貫いてんな、貫いてんな。出ないな。貫いてますよ。僕は僕で貫いてる。なるほどね、うん、退院してから一度も出てないから。マジ？うん、出てない、出てない。あ、まあ通院ぐらいってことでしょ。そう、通院ぐらい。そう、通院はしましたけど。貫いてんな。マジであれだね、ペンちゃんを倒す方法簡単だね。何？え、もうペンちゃんは兵糧を止めたら死んじゃうじゃん。だって出てこないわけだから。アマゾンさえ止めちゃえばいいわけだよ。まあ、ね、まあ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 、もう出てこないからね。ペンちゃんを倒す方法は兵糧攻めだ。そこは貫かなかったの。貫かないと、やっぱり。いや、貫いてんな。僕は僕で貫きますよ。貫くとこ貫きますよ。感服した次第に。すごいよ。じゃあ今週は終わります。はい、はい、じゃあまた来週も見に来てください。バイバーイ。バイバーイ。